よーし、やるか。はい。どうも皆さん、タンブラーです。シビライゼーション6、拡張パック入り初心者向け解説の番外編。はい。指導者文明紹介の第4回目。はい、4回目ですね。やっていきたいと思います。はい。では今回は、前回、スウェーデンまでね、やりました。飛ばしてないよね。はい。飛ばしてないと思う。はい。スウェーデンまでやりましたので、その下ですね、クレオパトラ、エジプト、ギリシャ。ギリシャ指導者二人いますんで、二人分のギリシャと、あとはアラビア、釈迦まで行くか。はい。そこまで行きますか。はい。やりましょう。はい。まずでは、エジプトですね。エジプトはまあもともと最初からいた文明ですが、はい、クレオパトラです。はい、世界三大美女ですね。エジプトはね、拡張パックの嵐の訪れでだいぶ面白くなりましたね。まあもともとね、正直エジプトはあんまり強い文明ではなかったと思うし、拡張パック以降も、まあ、すごい強い文明ということは全く言えないと思いますが、僕は個人的に結構好きですね。面白い。嵐の訪れ以降はすごい面白いですね。で、まずね、指導者能力のクレオパトラの、地中海の花嫁ですが、これはね、まあ、あんまり強い能力ではないと思います。はい。他文明との交易で効果をもたらすという、そういうね、能力なんですが、どうしてもやっぱ序盤の場合は、自国内の貿易の方が安定するので、この能力が花開くのは、後半の方にね、なってくるかなと思います。どっか仲良くしておく文明を一つか二つぐらいは、エジプトの場合は決めておいて、で、その文明と同盟を結んで、そこと貿易をしていくという感じで使っていけば結構出力が安定すると思います。はい。まあ、とにかく、文明もただ、同盟を結んで、で、同盟相手との貿易の出力が高くなるという、政策があるんで、それとセットで運用していく、ってようやく花開くぐらいなんで、まあ、序盤のうちは全然役立たないと思います。はい。で、やっぱりね、拡張パック以降で熱いのはね、このエジプトの能力のイテルなんですよね。前半の空気と遺産に対する生産力プラス 15% はまあいいですわ。おまけみたいなもんなんですが、水害の被害をね、エジプトは受けないんですよ。これがすごいですね。だから、エジプトはですね、まあ、積極的に反乱に入ってって、水害が起きても何の被害も受けないんで、単純になんか水害がメリットになります。もちろんね、都市に被害を受けないというだけで、これユニットのダメージは受けるんで、まあ、そこは気をつける必要はありますが、都市に何の被害もありません。だから、そういう意味ではですね、水害が完全なメリットになるというね、すごい文明ですね、これね。はい。なので、まあ、エジプトは、やっぱり反乱期に積極的に入っていくということになるんでしょうね。まあ、水害が起きるかどうかがね、運次第なんで、なかなか安定はしないんですが、うまくね、水害がこう、序盤からこう何度も何度もこう、重なって起きてくるとね、むっちゃなんか楽しいことになるっていう、そういう文明ですかね。はい。うん。はい。で、続きましてマリアンヌ・チャリオット級兵という専用のユニットですが、これはね、相当強いですよ。相当強いです。太古最強クラスです。うん。ただ、もともとね、アップデート前は、コストが重すぎてね、全然使えないユニットだったんですが、さすがに調整して、されまして。で、多少コストが軽くなったので、実用的に使えるユニットになりましたね。今は。はい。ユニットそのものの、実力はすごい強いので、太鼓ほんと最強クラスだと思います。マリアンヌ・チャリオット級兵か、ピタティ級兵か、戦闘車か、くらいかな。うん。
まあ、本当トップの、実力持ってるので、太古の時代限定であれば、エジプトはだいぶ、戦争も強いですね。うん。はい。まあ、ただ、まあ、うまくね、このユニットを作るための生産力を確保していく必要はあるんですが、はい。ユニットそのものは超強力です。はい。で、最後になりますが、スフィンクスですね。はい。労働者が、固有の施設を作ることができるということで、スフィンクスはね、結構面白いですね。うん。まあ、信仰力プラス1と文化力プラス1でアピールプラス2という、効果があります。で、やっぱりまあ、スフィンクスはね、反乱源に建設した場合は、最初から文化力プラス1が追加されるということになりますので、まあ、反乱源に序盤のうちは積極的に作っていくということになるんだと思います。ただね、別のスフィンクスに隣接させることができないんで、こう、うまくスフィンクスパズルみたいなものをやっていかなくちゃいけないっていうことはあるんで、多少なんていうか、配置の考え方とかは上級者向きかな、とは思います。で、まあ、単純にね、まあ、文化力、上げると、進行力プラス1だけだと、そこまででもないですが、実は。アピールプラス2っていうのをこう、うまく活用していくと、割とすごいことになったりもするんですが、アピールのね、序盤からの活用方法とかっていうのは結構ね、本当にまあ、上級者向きなので、まあ、いろんな意味で、上級者向きだと思います、この文明は。普通に使ってもね、あんまりまあ、強くはないけど、こう、うまく使いこなして、型はまってくると、すごいことになってくる文明ではあるので、慣れてきたら使ってみてもいいかなとは思いますね。はい。そんな感じの文明です。まあ僕は結構好きですね。うん。はい。で、続きまして、はい。ギリシャ。はい。ギリシャは指導者が二人いますので、まずはゴルゴの方からいきます。はい。この指導者はですね、まあ、軍事系のギリシャの指導者ということで、戦闘に勝利すると倒したユニットの戦闘力の 50% のね、文化力を得ることができます。この能力は指導者能力の中ではかなり強力な方ですね。うん。蛮族とかが、このゴルゴを使った場合も、序盤から美味しいご飯になります。蛮族ってね、もうほとんどの文明で、まあ、単なるデメリット要素でしかないんですが、ゴルゴでギリシャ使った場合は、例外的に、蛮族は超嬉しいですね。やった蛮族だみたいな。倒せっつってこう倒していくと、文化力どんどん上がっていくっていうね。すごい能力です、これ。はい。まあ、あと他国と戦争をした場合、戦争が終わった後は文化力がすごいことになっていたりもしますね。いや、ほんとこれ、まあ、このゴルゴはね、最初からいた指導者なんですが、この指導者能力が、すごい能力ですね、これね。うん、はい。ということです。で、ギリシャの文明の能力に行く前に、もう一人の指導者の方、紹介しておきますが、もう一人はこちらですね。ペリクレス、というもう一人指導者がいます。で、こちらは宗主国になっている、都市国家一つにつき文化力 5% ということなので、まあ、たくさんの国と、仲良く付き合っていくというね、まあそういう系の能力ですね。まあ、5% なんでね、たくさん都市国家を属国にしておかないと、なかなか、まあ、効果を発揮してこないんですが、まあでもね、全都市で、文化力上がってきますんで、都市数増えてくるとね、かなりすごいことにはなりますが、はい、そういう能力です。で、まあギリシャの文明の能力の方に移りますが、まずプラトン諸国家、はい、強いです。単純明快に強い、この能力は。政府のワイルドカード制作スロットが一つ増えるということで、序盤から終盤まで、安定して強力な能力ですね。はい。で、あと、専用のユニットは重装歩兵というやつがいるんですが、そうですね。これ、まあ、槍兵の代替なんですが、槍兵のユニットもね、一応
標準ルールの頃から、ちょっとずつちょっとずつ、アップデートとか拡張パックとかで少しずつ使えるようにはなってきているんで、まあ、そこそこ使えるかなとは思います。はい。で、まあ、重装歩兵の場合は、他の、まあ、ファランクスですね、要はね。まあ、他の重装歩兵と隣接している場合は、戦闘力プラス10取ることができますんで、やっぱ序盤の場合ね、戦士とか剣士みたいな、ああいう、近接戦闘ユニットがきついんで、対騎兵ユニットはなかなか使いづらいところがどうしてもあるんですが、まあ、それでも、重装歩兵の場合はね、効果発動していれば、デメリット分は打ち消すことができますんで、まあ、そこそこ戦っていくことができるかなというふうに思います。うん。はい。で、やっぱ、まあ、ギリシャといえば、なんといっても、これ、なんですが、専用の区域、アクロポリスというのが作れます。これ唯一、ギリシャだけの、劇場広場区域の代替えですね。で、このアクロポリスはね、どっかのアップデーだったと思いますが、代表団が一つゲットできるという能力が追加されましたんで、たくさん作っていくだけで、ペリクレスともかなり、相性がいいです。なので、そうですね、まあ、この効果があるんで、ギリシャはかなり、都市国家を活用した戦術と相性がいい文明ということになります。うん。まあ、ゴルゴの場合はね、かなり戦争強いんですが、まあ、それでもあんまり、まあ、代表団たくさん取ることができるので、活用できる都市国家とは仲良くしておくべきでしょうね。ペリクレスでもゴルゴでもね。うん。で、あとは、まあ、都心に隣接している場合、文化力プラス1で、かつ、区域一つで、文化力の隣接ボーナス1取ることができますんで、まあ、都心に隣接させるだけでも、簡単に、高い隣接ボーナスを得ることができるということで、やっぱり、まあ、文化力が強い文明ということになりますね。まあ、丘陵がないと建設できないんで、都市脱出する場所は、気を使いますが、まあ、そこさえクリアできれば、うん。もう本当、アクロポリスはね、全都市にラッシュしていってもいいぐらい強いです。はい。うん、まあ、そういう文明ですね。はい。続きまして、あ、違うか。次あれですね。アラビアか。釈迦じゃねえわ。アラビア。はい。アラビアまで。アラビア、まあ、アラビア釈迦ぐらいまで行くかな。はい。はい。では、次。アラビア、サラディンですね。この指導者文明も、まあ、最初からいた、形になりますが、まあ、アラビアはね、宗教ですね。はい、宗教です。アラビアは。で、サラディンの指導者能力は正直あまり強くないと思います。はい。まあ、礼拝場というね、宗教創始すると作ることができる、建造物が10分の1の信仰力で購入できるという能力があるんですが、これ別に全部のね、プレイヤーが適用されてしまうんで、まあ、自分だけがメリットがあるというわけでもないんで、そんなに強くはないかなと思いますね。これ別に自分だけにしてもいいような気がするんですが、はい。調整してもいい気がしますね、これね。はい。で、あと、アラブの都市は、文化力と信仰力と、科学力が 10% 上がるという、まあ、これはおまけです。はい。で、アラビアの文明能力ですが、最後の預言者。で、この能力はですね、確実に大預言者を確保することができるというね、そういう能力です。まあ、後半のなんていうかな、海外の都市一つにつき文化力ってのはこれおまけです。大預言者が確実に取れるというね、そういう能力です。で、まあそうですね、この能力はね、難易度が高くなれば高くなるほど結構重要になってくるかな。うん。太古の時代とかなかなかね、大預言者確保するのにリソース割いてる余裕がなかったりするんで、まあそこは多少おろそかにしておいてもね、とりあえず大預言者は確保して、宗教を作ることが確実にできるというのがこの文明の強みかな。うん。ただまあ、後の方に作ってしまうとね、宗教の欲しい能力とか、もうすでに途絶えてしまっていることも出てくるんで、まあ、
欲しい宗教の能力がある場合はね、結局早く、大予言者飛ばないといけないんですが、まあ、最低でも、創始はできるという、そういう能力です。で、専用ユニットの、マムルークですが、まあ、こいつはかなり強いですね。はい。まあ、騎士の代替えなんですが、常に回復し続けます。はい。移動とか攻撃をした後でも回復することができるということなんで、まあ、だいぶ強力ですね。はい。まあ、このユニットがあるので、アラビアは鉄の確保はやっておいた方がいいでしょう。うん。まあ、そういう感じの、結構強力な中世のユニットです。はい。で、最後、専用の建造物、マドラサというキャンパスだよね、これね、キャンパスの、建造物がありますが、まあね、キャンパス作る場合はこれ作りましょうというくらいかな。一応まあこのマドラサがあるのって、アラビアはキャンパス区域と、あと当然、聖地区域ですね、宗教ということなんで、まあこの辺の区域とは相性がいいということになります。ただ、まあ宗教とあとまあ科学はそこそこ行くんですが、生産力の確保とかをね、どうやってやっていくかとかっていうのが、まあ割と難しいのかな。うん。まあ、宗教系の文明全般そうですか。はい。そういう感じの指導者に、文明になってます。はい。では、今回最後ですね。はい。釈迦。ズルー。ズルーはね、だいぶまあ、初心者にはおすすめできるかな。まあ、戦争してくっていう形のこの、ゲームの進め方限定になるでしょうが、初心者向けだとは思います。はい。ズールはね、単純にだいぶ強いですね、この文明ね。まずね、釈迦の指導者能力で、この文明はですね、大軍団が使いやすい、そういう文明になってます。解除時期が早いんですね。特にね、軍団がね、傭兵で解除されるっていうのがだいぶ早いです。うん。相当早いですね。釈迦は中世くらいの時点でもう軍団を作ることができる唯一の文明です。うん。で、しかも軍団になってれば、戦闘力がさらにプラス5されるということなんで、もともと軍団化すると戦闘力プラス10されるよね。うん、10されるんで、もうね、中世の時代とかで、釈迦が軍団作ってくるとね、もう誰も勝てないみたいな、そのくらい、軍事力高くなります。はい。全部目の中で軍事はトップクラスですね。時期はどうしてもやっぱ軍団作れるようになる時期まで待つ必要はありますが、まあ、そこまで行けば、軍事力はトップクラスの文明です。で、ズールーの能力の方を移りますが、石ボンコというのがありますけど、これはね、まあ、忠誠心プラス3はいいとして、まあそうですね。やっぱり都市征服した時に、軍団や大軍団にアップグレードされるというのが強いのかな。うん。これがだいぶ強いですね。まあもちろん必要な社会制度を解除されている、ないといけないんですが、うん、強いですね、これね。なので、ズールの場合は、うまく、この能力を活かしながら、都市征服して、で、ユニットを軍団化していく。で、軍団化したユニットは下げて、で、都市を征服するユニットはまた、通常の軍団じゃないユニットを使ってっていう感じで、こう、うまくなんていうかな、こう、生産力を、使わずに軍団化していく、みたいな。まあ、そういう感じでやっていくことになりますね。まあ、やっていくことをした方が、美味しい。うん、美味しいですね。はい。で、イカンダという、ズルーの固有の区域がありますが、これは、兵区域の代替です。ズルーだけですね。兵の代替はね。はい。で、強力です。はい。まず、兵が半分で作れるっていうだけでも
強力ですし、で住宅プラス1も強いですね。うん、はい。まあそういう区域なので、当然マズールの場合はこのイカンダをたくさん作っていくということになるんでしょう。まあ一応平野区域と相性がいいということなので、まあ後半の方になればね、当然工兵とかも使いやすいということになってくるでしょうから、まあそこから、ダムや用水路を作るということもできるでしょうから、工業地帯とかその辺の区域とは相性がいいんでしょうね。うん。はい。で最後インピという専用のユニットがいます。でこいつは長槍兵の代替えなんですが。強いですね。だいぶ強いと思います。長槍兵ってね、正直あんまり、使うユニットではないんですが、ズールーの場合はね、インピがかなり強いんで、積極的に使っていってもいいと思います。側面攻撃ボーナスが大きいし、あと維持コストとか安いんでね、かなり簡単に、作って、で、かつ、維持していくことができるというね、そういうね、すごいユニットです。なので、まあそうですね、インピにアップグレードさせるっていうことを考えていくなら、ズールの場合は、槍兵を序盤のうちからたくさん作っておいて、でそれをなんかインピにアップグレードさせていくっていう形に持ってってもいいので、数少ない、対騎兵ユニット、槍兵とか、その辺を積極的に使っていってもいい文明かな、と思います。はい。そんなとこですかね。とにかく、軍事力強いっていうことしか、最初から最後まで書いてない文明なので、初心者にはやりやすいと思います。あくまでも何ていうか、都市開発とかそういう部分ではなくて、戦争っていうそこだけですけどね。はい。やりやすいとは思います。はい。では、今回はこの辺にしておきますか。はい。じゃあ今回は釈迦までにしておきます。はい。では次回に続きます。